はお留守番チーム、大型ケンちゃんチームですね。甘えんぼしておりました。はなちゃんいいお顔してましたね。お耳ぺったんこにして、お、秀幸くんも混ざってきております。いいですね。はるちゃんすごい脱力しております。いいですね。のんびりと過ごしております。いいですね。先生の膝の上でまったりと。あくびしてたな。そして尻尾だけ映ってる秀幸くん。秀幸くん、足元にいました。甘えんぼしてました。そっちのここにいる？あ、いいかいいかいいか、よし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 。撫でられるの大好きな秀幸くんです。はるちゃんなんか、はるちゃんが羨ましそうな感じの視線を送っておりますが、みんなで甘えんぼして過ごしておりました。いいですね。テンション上がりすぎです皆さん。福くん、あずきさん、すごく盛り上がっております。こちらすごいですね。いい勢いで遊び回っております。いいですね、福くん。先生、分身の術は使えないので、ちょっと一人ずつですか。あずきちゃんも盛り上がっておりました。すごいですね。この勢いを生還しているさくらちゃん。さくらちゃん、すごいよくさばいてるなみたいな感じのお顔でこちらでのんびりしておりました。しゃくちゃん、おはようございます。いいですね。こちらはのんびりリラックスしておりました。こちらも落ち着いたようですかね。福くん、お口ペロペロしてたの？いいですね。ちょっと落ち着いたかな。いいですね。みんなでいっぱい遊んだり、はしゃいだり、甘えんぼしながら過ごしていました。